まだ遠くにいる。これはもうシングルなのでね、もう世に出てたものですけれど、いやでも結構やっぱ個性的な曲で、うん、正直今回アルバムに作り始める前からこのシングル曲は4曲入れるって決めてたんですけど、馴染むかなっていうのはちょっと心配しましたやっぱりこの曲のそのなんていうか個性の部分がね、なんか変な感じで目立っても残念だし、でもなんかこうやっぱりテーマをね、記憶っていうテーマを掲げてしまった以上逸脱した風にも見えたくないし、どうしようかなと思ってたけど、こう周りの曲ができてったら、まあすごくうまく言っちゃうと、やっぱ記憶って別にどんな色でもどんな形でもいいわけで、これもまあ一つの誰かの記憶というも取れなくもない、なんか不思議と馴染んじゃったっていう感じで、あと、まあ、まあこれマニアみたいなことを言うのもあれですけど、ドラムが佐野康夫でベースが渡辺仁だってすごい坂本真綾っぽいっていう感じがしました。特に渡辺さんはベース結構久々ですよね。ああ、まあそうですね、まあ、数年おきにはお会いしてるけど、はい、ちょっと久しぶりかな。あ、佐野康夫さえいれば坂本真綾ちょうだって思っちゃうんだけど渡辺仁のベース入るとまた全然これまた坂本真綾だわ。なるほどね、って思いました。あ、それはだいぶマニアックな視点ですか浜音に目を覚ます、夜明けにはまだひどく遠い、昔聞いたことがある、世界が壊れる前の記憶、獣たちの声、群れを呼ぶように高く、明日も待たずに「両親」